なんか嘘ついてないみたいな感じですね、僕からしてみたら。まあ案件もね、そんなに燃えるの明らかにおかしいんだよね。まあ一緒に仕事はしたくないですね。はい、どうもです。今、緊急で動画回してるんですけど、僕がですね、2022年の9月ぐらいに50万円貸した人がいまして、で、その人がですね、もともと10月にお金返すって言ってたんですけど、10月に連絡来なかったんですよ。そこからまあなんか数ヶ月に1回ぐらい連絡来てて、まあこれでも帰ってこないなっていうふうに思ってたんですけど、その人がですね、ついにまた連絡をよこしてきて、直接お話ししましょうみたいな感じになって、今からオフィスに来るんで、本人の許可ももちろん取って、実録していきたいと思います。結構話がいろいろ矛盾してて、おかしいなっていうところもあるんで、闇が深そうだなと思いつつ、YouTuber 魂がこれは動画を回せと言ってくるので、しっかり実録して皆さんにお届けしようかなと思います。その人動画編集者なんですけど、動画編集の光と闇というか、僕は動画編集をねいろいろおすすめをしてるんですけれども、動画編集を始めたらこういうトラブルもいろいろあるんだよって、そのありのままをね皆さんに伝えるのが僕の義務だと思うので、この動画を見てちょっと動画編集怖いなっていうふうに思ってしまう人もいるかもしれないんですけれども、逆にそういったうまくいかなかったりとか揉めるケースも含めて、ちょっと皆さんに全部赤裸々にお見せしていこうかなと思います。お久しぶりです。お久しぶりです。状況整理すると、2022年の9月にキャッシュフローが悪くなったと。で、僕に51万円貸してくれという話で、はい、当初の予定では10月7日までに返済するって話だったと思うんですよ。はい。そっから連絡が来ず、10月2日の時点で連絡が来ていて、ちゃんと期日までに返しますみたいな感じだったけど、10月7日に一切の連絡もなく、10月31日ですね、僕があれ返してもらいましたっけって送ったら無視され、そこから1ヶ月ですね、11月28日に僕が電話したけど、これも無視され、さすがにダメじゃないですか。はい。で、12月8日ですね、連絡やってくれて、ちょっと今苦戦中ですみたいな。で、電話して、返せないのはいいけど連絡しないのはおかしいでしょみたいなことを12月8日に連絡したんですよね。で、12月31日に、まあ、さらにお金を貸してくださいと来て、あ、それは無理ですねみたいな。まあ、もともと動画編集やってたりとかしてたんで、動画編集でもファミマでバイトでもやりますみたいなことを12月31日に送ってくれて、まあ、僕としてはまあ、普通に12月でそれをやるべきじゃないっていう話で、プライドが邪魔してましたって送ってくださって。で、1月4日にまた30万貸してくださいと来て、だからまあさすがに無理ですね、みたいな。で、そしたら1月19日にまた連絡くれて、2月1日からバイトをしますっていう。それからまた連絡なくなって、2月1日からバイトするって言ってんのになんで連絡来ないんだろうなと思ってたら、4月11日になんか限界ですみたいなの来たんで、自殺だけはしないようにね、みたいな感じで。で、4月14日ですね、3ヶ月本気で這い上がることにしましたと。まあパソコン取り返したいんでお金くださいっていう風に来たんで、お金貸すのは無理だけど、もううちのオフィスの PC 貸すのは可能ですみたいな感じで言ったら、なんかいろいろ問題があるのでみたいな感じでやんわり断ってきたんで、こっちもいやいやみたいな。そっから4月16日から生活保護の申請がするみたいな。10月から6月まで、まあ、半年間ある中で、なんでアルバイトを一切やらないのかっていうのは謎で、さすがにこれなんか嘘ついてないみたいな感じですね、僕からしてみたら。はい、まあ最後のチャンスとして4月に、じゃあうちで50万円分働けばっていう、これもう最大限の情報っすね。はい。それに対してなんかどんな仕事内容になりますかっていう質問来た時点でも、なんかこっち舐めてんのかなって思ったし、すいません。ただ働きじゃなくて給与とかありますかみたいな来て、まあ、生活費がないんでみたいな。で、4月の19日にそういう連絡があってから、こっちもじゃあ仕事振ってやるかと思いつつ、何にも連絡ないから5月25日に、まあ、どうするのだけ送ったら、まあ、パソコンどうにか回収しますみたいな。この時点でもなんか普通そっちから報告するよねみたいな。すいません。で、6月2日にパソコン取り返しましたって来て、じゃあ一回オフィスに来てくださいっていう感じなのにもかかわらず、今日遅刻をするっていう。すいません。なかなか、まあこれが流れですね、9月から今の。君からもいろいろ話は聞いてて、僕に対する説明と僕に対する説明で結構矛盾してる点も多いから、変だなーみたいなのはもう9月の時点で感じてて、そもそもなんでお金を借りなきゃいけなくなったんですか。僕に動画ディレクターだったんですよね。そうです。で、まあ、そこそこ稼いでたはずで、なんでキャッシュフローが悪化するのかがビジネスモデル的にそもそも意味わかんないっていう。確かにまあクライアントからの入金が遅れたっていうのはそうだと思うんですけど、まあ、1ヶ月分の外注費ぐらい払えるでしょみたいな、普通に考えたら。で、そもそも8月末にもらえるはずだった入金が9月末になっちゃったから、その間外注さんにお金が払えないから外注費を僕が代わりに負担してあげた。で、9月末にはクライアントから入金があるから、それがそのまま返ってくるっていう。2週間ぐらいしか貸さない想定で貸したんですけど、50万円で。はい。年利も最初 18% でって言ってくれたけど、5% でいいですよっていう話をしたんですけど。はい。一体何が起きてたんですか、本当は。はい。じゃあまず連絡遅くなってしまったこと、すごく申し訳なく思ってて。いやいや。本当にすいませんでした。
でちょっと遡ると半年前ぐらいにお金をお借りして、うん、それ以前の僕がまあ動画のディレクターというか、うん、っていうところで働いてた時に知り合っていろいろちょっとお話聞いたりとかさせてもらってるような中で自分の会社を立てて、うん、そこでのお金のトラブルが今回の原因になるんですけど、まあどうしてそういうキャッシュフローになったのかっていうのは単純な僕の力不足というか、僕以外に2人役員がいて、うん、僕らみたいなフリーランスの動画編集をやってたような人ではなくて、またちょっと違う業種の営業をやってて、結論なんですか？なんでキャッシュフロー悪化したんですか？役員にお金を払わなきゃいけなかったりだとか、自分一人でやってたらもちろん利益がもう自分の分だけ入ってくるっていうような形だったんですけど、まあ社保を払わなきゃいけなかったりで、銀行からもお金を借りていなかったので入って来た利益からどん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 毎月出ていく額っていうのがまあ多くて、まあ、正直そういうことをちゃんと計算せずにやっぱ法人を立ててしまったっていうので見切り発車をしてしまったのがまず一つ。そのディレクターとして月いくら売り上げがあって月いくらの粗利だったんですか？法人にしてからは最初の2ヶ月で一応年間契約を2社取らせていただいて、結論いくらの売り上げでいくらの利益だったんですか？入ってきたお金が1000万弱ありまして、利益率はだいたい外注が 20% ぐらい。そうだ、1000万の売り上げで800万の粗利があったわけですね。まあ、そもそもその入金がそもそもあった状態ですね。そうです、うん、その入金はまあ3ヶ月とかに分けての入金だったんですけど、まあ初期のなんか3月ぐらいからまあ入ってくるっていうような感じで、まあ利益は立ってて。役員報酬どのくらい払ってたんですか？各25万程度ですね。自分の役員報酬と2人の役員と社会保険で合わせて100万ぐらい月。でも粗利が800万あるのに月100万でキャッシュフロー悪化しなくないですか？本当にクライアントからの入金が遅れただけなんですか？1ヶ月入金が遅れるだけで外注費が払えなくなることはありえないと思うんですよ、話聞いてて。こっちもプロなんで嘘つかれて分かりますよ。正直一番最初にお金をお借りしたいっていう風にお願いした時のやり取りっていうのは全く嘘はなくて、本来入ってくるお金っていうのが入ってこなくなって、ただ、まあ、その後にクライアントとの問題というか後付けで、まあ、例えば60本作り直してほしいだとか、その後に実は広告運用するっていう話があって、で、まあ、広告運用するためのクリエイティブを作ったんだけれども、それを作り直してほしいとか、運用できないんだったら YouTube の制作費を返金対応してほしいみたいな話があって、うん、切羽詰まってる状態で、まあ、お金を一旦借りてどうにかしたけれども、そこで本来入金されるはずだったお金を、まあ、入金しないみたいな話になってしまって、どうしようどうしようってなって、外注費の率が 20% なのに入金されなかっただけで外注費が払えなくなるっておかしいと思うんですけど。ああ、それはおっしゃる通りで、入ってきたお金を役員報酬だとかで払ったら回るんじゃないかっていうのは実はその通りで、それ以外に実はお金を私的流用みたいな形で、実は前のクライアントとのちょっとトラブルもあったりして。うん、そっちですよね。まあ、前のクライアントトラブルあるのは知ってて、そっちを話さなきゃいけないんじゃないですか？お金がない理由ってそっちっすよね。まあそうですね、クライアントからの未入金で外注費払えなくなったんじゃなくて、まあそれもあると思うんですけど、他のクライアントに対する返金でお金がなくなって、その時に他のクライアントからの未入金が起きて終わったみたいな話ですよね。そうです、うん、まあ、それを言わなかったのが全然意味わかんないっていうのと、まあお金借りた経緯は分かりました。10月返さなきゃいけない日に連絡しなかったのは何をどうしてたんですか？まあ、返さなきゃいけない日からだいたい2ヶ月ぐらい落とさたなかったんですけど、10月7日が返済日で、で10月7日から何回か連絡してもずっと連絡取れなくて、12月8日に初めて連絡取れたんですけど、この2ヶ月は何をどうしてたんですか？この2ヶ月はもう正直言い訳することはなく、単純に青さんに甘えていたというか、青さんもお金どういう感じなんですかみたいな、そんなめちゃくちゃ詰めてくるような LINE はもう一切しないじゃないですか、やっぱり。とはいえ1回は LINE してますし、電話も1回かけてますよね。その時、まあ、正直お金は全く用意できてなかったっていうのと、まあ、どうにかお金を用意してから、まあ、連絡しようっていう、まあ、考えで先延ばしにしてたっていうだけでも、無視するのおかしいですね。はい、最初は返されましたっけっていう連絡が来て、本当は返されてないことはもちろん重々承知の上で、返されましたっけみたいなちょっと軽い感じで多分聞いてくださって、今すぐ返してくださいみたいな LINE じゃないし、はでも返さなきゃいけないってのはもちろん分かってるんですけど、ちょっとまあその LINE の感じに、これならもうちょっと待ってもらえるかもっていうので、どうにかその間にお金を
って思ってもなかなかそんなうまくはいかず、でまた次の LINE が半月後ぐらいに多分来た時には、まあ、ちょっと余計返信しづらくて、もう状況も状況で本気でお金を返さずにバックれるとかそういうつもりは全くなかったんで、返せはしないけれど一旦連絡をしようと思って電話をしたのが2ヶ月後ぐらい、うん、この2ヶ月間何してたんですか？メインでやってたことっていうのはお金を人から借りて返してみたいなことの繰り返しで、別に案件増やせばよくないですか？だってディレクターとしてそんな稼いでたんだから、1000万の売り上げで200万の外注費で800万の粗利作ってたわけですよね。それはまあラッキーパンチな案件だろうけど、50万ぐらい秒で稼げるわけじゃないですか、動画ディレクターなんで、はい、その当時は一から営業してクライアントに提案、資料作って提案をして契約結んで初回入金の1ヶ月後2ヶ月後っていうのを想像できなくて、なんかそういうことになかなか時間を使おうってよりかは、まあ逃げ的な考え方ですけど、人からとりあえずお金を借りて明日返さなきゃいけないものを返してみたいな、なんかおかしいんですよね。800万稼いでて200万の赤字なわけじゃないですか。なんか未入金があったりとか返金があったりとかでキャッシュフローが悪化してるっていうのはそうなんですけど、にしては切羽詰まりすぎなんですよ。他に何かあったんじゃないんですか？実家頼れないのも変だし。今は一応でも戻って実家にはいるんですけど、うん、最終的に借金はいくらだったんですか？僕から借りて他からも借りてたんですよね。借金の総額は150万ぐらいですね、うん、借りた人だったりとかもしくはクライアントと揉めてたんですか？借りた人は基本的にはみんな善意で貸してくれて、それ以外で一つ問題っていうとクライアントとの仲介といいますか、うん、結構揉めてたクライアントが日本人の方なんですけど、海外で住まわれてる方で、そのやり取りっていうのは、まあ、ズームだとか、そういうのがメインで、日本に、まあ、仲介みたいな方がいらっしゃって、その方と最初、うちの役員がやり取りをして契約っていうような形に至ったんですけど、まあ、そこの経緯だとかっていうのは私は特には知らなくて、まあ、役員が持ってきてくれて。結論は何ですか？そこの仲介の方が、ちょっと、やばいと言いますか、危ないような、感じの、まあ、返金対応しろと迫ってきてて、どういう方法なのか分かんないんですけど、まあ、祖父とかの家に行ったりだとか、まあ、うちの実家に来たりだとかっていうことがあって、うちの両親の LINE に連絡が来たりとか電話が来たりとか、まあ、反社会的なとこと接触しちゃったわけですね。そうですね、まあ、で正直家に行ってもまあ迷惑をかけてしまうしっていう期間は正直ありました、うん、でそこからなんで12月末にまた30万借りなきゃいけなくなっちゃったんですか？最初ふっかけられてた金額っていうのはものすごい金額だったんですよ。 YouTube の編集依頼された費用丸々返せみたいな480万、まあ、それが、まあ、どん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 話が紆余曲折していって、最後じゃあもう手切れ金みたいな形で以前に比べたら理にかなったような提示をされて、でそれを最後のお金というかっていう感じで言われて、もう一度 LINE をさせてもらったっていうような形ですね。だから手切りはできたんですか？はい、一応できました。30万足りなかったのはどっから調達したんですか？友人だったりとか。1月に問題解決してんのに半年近く経ってんのに何にも1円も返ってこないっていうのがすごい変なんですけど、ちょっとヤバめの人とは手切れして、そこでまあざっくり150万ぐらいの借金は抱えてはいるものの、トラブルから解放されたわけですよね、1月の段階で。解決したのは実際もうちょっと後です。そんなにすぐにお金は用意できなかったので、結局いつですか解決したのは？2月の頭ぐらいですね。言ってでも本質変わんないですね。で5ヶ月リチウム返ってきてないのはおかしい。その後時計はざっくり話すと、テレアポの会社でバイトしようと思って、うん、一応受かって2日ぐらい働いたんですけど、まあ、社会保険とかの関係で自分の会社の社会保険証を提示して普通に会社やってるっていうことで、いやそういう形だったら働けうちで働けないよみたいな形になって、その場でもクビというか。 いいじゃん、それに会社畳んで、なんで国民健康保険にしなかったんですか？決算も正直できてなくて、あのお金がないっていうので、会社破産するにも、まあ、会社破産のためのお金が150万ぐらい必要っていうのを中小企業の専門の弁護士さんに相談したら言われて、まあ、そんなお金も用意できてないし、7月以降とかの社会保険料も払えてなくて。分かった。うん、で働くところなんて無限にありますよね。別にどこ与えればいいわけだし、高校生でも別に月20万がどうにか稼げるわけで、日雇い一番のバイトを、ね、30日やるとは言わないけど20日はできますよね。もうめちゃくちゃ言い訳になってしまうんですけど、
コンビニのバイトも派遣労働基準法みたいなのがあって、60歳以上じゃなきゃいけないとか、世帯年収500万以上じゃなきゃいけないとか。それは言い訳で、20代が日雇いのバイトをやれるんですよ、どっかでは。僕もやっと最近5月にアプリでできる単発のバイトを見つけて、それだったらできるっていうので。それが遅いだろって言ってんだよ。すいません。東京ですよ、日雇いのバイトなんて無限にあるんですよ。できないわけないじゃないですか。テレアポの会社がたまたまね、規制が厳しくて2月から働こうと思ってたら働けなかったのはわかるけど、2月の第2週目からそんなん働き口無限にあるわけじゃないですか。3月もありますよね、4月もありますよね。なんでそれでアプリでできるバイトが5月からスタートするか、2、3、4何やってたんだって話なんですよ。いや正直何をしてたかと言われたら何もしてないになってしまいますね。どこで何をしてたんですか？家でぼーっとしてたんですか？トラブルも解決してるわけですよね、2月の頭に。ちょっと反社会的なところから圧力をかけられるのも終わったわけですよね。そうですね。9、10、11、12、1月っていうのは、まあ、そのちょっと反社会的なところと接触しちゃって、結構家族だったり親族にも圧力かけられててんやわんやになってたっていうのは100歩譲ってわかりますと。でそこから2月に解決して、2、3、4、5月に動きがなかったりとか連絡がないのはおかしいでしょって話なんですよ。はい、こっちも善意で貸してますからね。で別に12月に電話あった時も別に責めなかったじゃないですか。はい、普通借金2ヶ月間放置した人には切れますけど、12月だいぶ僕は優しく電話しましたよね。めちゃくちゃ感謝してます。はい、でそこから2月に解決したんだったら、2月に解決しました、明日から頑張りますみたいな話が来るべきですよね。それも来ない。で2月3月特に働かない。で4月に辛くなってきましたって送ると。これもおかしいですよね。なんで4月に辛くなったんですか？実はその話には続きがあって。でそれを今から言うのもおかしいし、早く言えよって話なんですよ。全部開示してくださいよ。役員2ついて、まあ、2案件大きいのがあったっていう話したんですけど、うん、まあ、もう一つの方に関しても年末あたりからうちの会社の役員が辞めたいっていう話をして、うん、もし何か辞めた後に問題があっても、まあ、自分の責任ではないっていう契約書を結んでほしいって言われて、全然そんなもちろんだよって契約書を結んで、そいつが辞めてから1ヶ月ぐらい経ってから、そいつが持ってきた案件は、まあ、引き続きやりますみたいな話だったんですけど、外注費をもらうなりして。ただそいつとクライアントで一緒に台本作ってたりしてたやつが元々の友人関係で、そこの2人とも会社を辞めて、で YouTube の案件がストップしてると、うん、でそれを社長から言われて、その役員は残りの YouTube の編集費用を全額返金対応っていうことで、まあ、うち訴えてくれればいいんでっていうことだけ言い残して辞めてったけど、そのこと君知ってるって言われて、いやそんなの全然知らなかったですっていうことになって、まあ、そういうつもりはないけどっていう話だったんですけど、それがさらに進んでいくと、まあ、その役員の人がもともとこっちのちょっと反社っぽい危ない人たちのところと2つの会社をつなげて、連絡先を勝手に教えて連名訴訟するみたいな話をしだして、結局そこでまたもともとここのクライアント、残りの YouTube の編集費用っていうのと、まあ、損害賠償だのっていうのを、まあ、払えっていうのを言われて。案件ストップしてるから外注費払ってないですよね。外注費払ってないです。それも返せばいいんじゃないですか。じゃあその最初の年間契約でいただいたお金を、まあ、自分が私的流用した、そうです、もともとのそのクライアントとのトラブルの引き締めに使って、そもそもちょっと少なくなっててっていう状況からこれになってしまってるので、4月にもう一回じゃあ他のクライアントにまた燃えたわけですね。そうです。それは解決したんですか？問題が収束したわけではないんですけど、向こうの社長さんはすごい理解をしてくれて、こっちも勝手に辞められて、なんか YouTube 宙ぶらりになってるのはこっちのせいだけじゃないからっていうので、まあ全然待つから、とりあえず残りの本数消化してくれればそれでいいからっていう話はしてくれて、まあ今は落ち着いてはいるっていうような状況ではあります。で、4月の中旬ぐらいに、その時にはもう手持ちのお金ももう全くなくて、まあ、問題も全然片付いてない状況で、もう無理だなと思って2日3日飯食ってなくて、市役所行ったら、まあ、とりあえず常備食みたいなのくれて、まあ、生活保護申請するなり した方がいいって言われて、まだその反社的な部分のわだかまりも少し残ってる状態なんで、共同施設的なところで生活をしながら、で保護費って言ってもほぼほぼ持ってかれてしまうので、その施設に
寝るところと食費でっていうので、まあ、そもそも携帯代も払えてないっていう状態で、携帯も止まってて、まあ、もちろん Wi-Fi もないですし、で最初の保護費は携帯代で消えて、もう交通費もないのでお伺いもなかなかできない状態で、で2回目の保護費が5月10日ぐらいに入って、どうにかバイトできないかと思って、まあ、いろんな人に個人経営とかの居酒屋とか紹介してもらえないかとかいろいろやったんですけど、そのバイトのシェアフルとかだったらその関係なく働けるっていうのを知って、でとりあえずそこから15連勤して、まあ、パソコンとりあえず回収して今日に至るっていうようなところです。結論の生活保護には入ってるんですか？入ってます。ただ5月の15日から31日まででもう10万以上稼いでて、一応保護費よりはもう稼いじゃってるので、来月のお金はもう入ってこないので自分でどうにかしなきゃいけないので、まあ、今自分でも営業かけて明日企業と、まあ、打ち合わせというかお話はさせていただく、一応予定は立ててところで動いております。あんまりスッキリはしてないけど、まあ、一旦分かりました。で正直違和感はすごいあるし、あんま信用できないし、まあ、案件もねそんなに燃えるの明らかにおかしいんでね、まあ、一緒に仕事はしたくないですね、うん、50万分お仕事あげてそれで返したことにしてあげるっていうことをやったら、より変なトラブル持ってきそうな感じもしますよね。結論、今は動画編集者として働いてるんですか？そうですね、動画編集者として動いてはいますけど、今何かさばいてる案件というかお金が入ってくるような案件はないので、うん、じゃあ6月はじゃあとりあえずバイトをして食いつなぐわけですよね。本当にパソコンを得たのが数日前なので、営業するなりとかっていうことはどんどんやってきますけど、今後のメインは動画編集は考えてます。今実家に帰ってたんですよね？はい。実家に帰れるのに生活保護通ったんですか？実はそれはめちゃくちゃ NG なところで、本当は施設を抜けて6月の頭ぐらいには市から入ってくる住宅扶助費っていうので住める範囲内のうちに引っ越すっていうのが条件だったんですね。ただ保証会社の審査が通った後にオーナーさん審査で、いやちょっと今回は NG ってなって、今家をもう早急に探してるんですけど、まあ、市には内緒で実家にいるっていうようなところが正直なところです、うん、まあ、うちが面倒見るとうちに変なトラブル来そうなんで、でまあもう50万は一旦いいんで、とりあえず頑張って稼いで友達とかへの借金ちょっと返すのと、死を裏切るのとかあんま良くないと思うんで、まあ、でも綺麗にして普通に真っ当にやればいいと思うんで、幸いなことにその借金を返せ返せって責められる人たちじゃないわけですよね今。そうですね、普通にちゃんとバイトして月その10万ぐらいフリーターとして稼いだりとか、動画編集者として別に月5、60万ぐらい稼げると思うんで、ほとんど稼いでたからね、実家暮らしで月3、40万稼いでたらね、お金リッチなんで、まあ、そういうところからまずは友達に返して借金ゼロにして、まあ、余ったら気分次第で50万返してもらえばいいんで、一旦うちは特製例で50万もチャラにするんでって感じにしましょうか。いや申し訳ないです、お金はチャラになったとは思ってないので、もちろん一応今日1万円だけはそのバイト代から持ってきたんですけど、いやまあまあ美味しいもの食べてください。友達に返して実家で暮らしながら親に迷惑ないように、一旦フリーターとしてでもフリーランス動画編集者としてでも月ちゃんと30万ぐらい稼いで気合いでって感じで やってください。まあ無理はしすぎないように。ありがとうございます。お疲れ様です。この動画を見てね、動画編集に興味を持った皆さんはですね、概要欄から僕の公式 LINE を登録してみてください。稼げる動画編集者と稼げない動画編集者の違い、動画編集のパソコンの選び方、動画編集のソフトの選び方、最初の1年の稼げ方、月5万に達する方法、月20万に達する、月50万に達する、月100万に達する方法を無料でプレゼントしています。これ無料なんですね。なんと無料なんですよ。なんで無料なのに皆さん取りに行かないのって思っちゃうぐらい、本当にめちゃくちゃいい情報を発信してるんで、ぜひ皆さん受け取ってください。無料な情報を受け取らない人って本当に何なんですかね、なんでって思うんで、皆さんぜひ登録してみてください。登録したらですね、毎日毎日その後もプレゼントだけじゃなくて、メルマガが届くんで、毎日読むようにしてみていただければ幸いです。でもう一個ね、公式 LINE があります。それが動画編集キャンプの公式 LINE です。こちらはですね、説明会を毎月やってます。動画編集キャンプは何かっていうと、土日2日で動画編集スキルを身につける超短期のスパルタスクールなんですね。全国の校舎に土日2日だけ来てくれれば、月曜日から現場レベルの編集者になれるというオフラインのサービスです。短期間で動画編集スキルを身につけた方はぜひ検討してみてください。概要欄にあるねリンクから説明会の情報を受け取ってください。これが2つ目の公式 LINE、 青括弧動画編集キャンプ主催の LINE ですね。青の公式 LINE と動画編集キャンプ主催の公式 LINE、 この2つを登録するとなんとこんだけのものがもらえます。ドドンと、すごくない？2つも登録してね皆さん、2つも登録するのが大事。青のコース LINE は毎日毎日有益な情報が発信されるよと、動画編集キャンプの LINE は動画編集キャンプの説明会の案内が受け取れるよっていう感じなんで、そういう感じで使い分けてもらえると幸いです。あとですね、もう1300人以上の人が案件を獲得している青の案件獲得コンサルというサービスがあります。こちらはですね、動画編集スキルを身につけたけど仕事が取れないとか、動画編集スキルはなんとなく無料情報に触れたけどがっちりしたスキルになっていないとか、そういった方に向けたオンラインのサービスです。ちょっと動画編集触ったことあるかなっていう人が8案件を獲得するまで10日でいけるよと、僕らの指示に全部従ってくれる
ば10日後に現場レベルの動画編集スキルに切り替わって営業方法が分かってしまう、だから案件が取れてしまうと、そういったサービスになっております。こちらもめちゃくちゃ好評なんで、ぜひ概要欄から販売ページ申し込みページをチェックしてみてください。だから皆さんチェックすべきはあの公式 LINE、 動画編集主催の LINE、 こちら2つを登録した上で案件獲得スクールのページを見てみると、俺どれが合うのかなというふうに見ていただいて、どれか申し込んでいただけたら幸いです。というわけで今回もありがとうございました。いいなと思ったらグッドボタン、悪いなと思ったらバッドボタンよろしくお願いします。勉強になったなとか、これどうなのっていうふうに疑問に思ったことはぜひコメント欄にアウトプットしてください。めちゃくちゃ嬉しいです。その中で今回は以上です。ありがとうございました。